剣を抜いたら迷うな。非情の戦いは、非情をもって制すべし。これも戦訓の一つね。さっきの魔物、結構強かったけど、大丈夫？そう。怪我がないならいいわ。エレノアは強いわね。悩んで迷っても、自分の信念を持って前を向く。ま、自覚がないから最強なんだろうけど。何？私の剣技がそんなに珍しい？誰にも教わってないわ。我流よ。随分と大所帯の旅になったものね。まあ、魔物が出た時なんかは、手早く始末できるから、そこは助かるわ。